磯チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。プロ野球解説者の磯部剛一です。今回はですね、5月の7日から9日の日本ハム戦と5月11、12の西武2連戦、この5試合を振り返ってみたいなというふうに思います。日ハムがですね、ちょっとコロナ感染者が多く出て、この3連戦行われるか行われないかみたいな感じだったんですけども、無事に行われました。感染者出てるんで、選手の方々もね、体調管理気をつけてほしいなというふうに思います。楽天がエース涌井投手、ファイターズがバーヘイゲン投手。涌井投手ね、ここまで非常に今季好調ですからね、初戦をなんとか取ってほしいなというふうな感じで見てたんですけども、この試合ちょっと涌井投手あんまり良くなかったですね。らしくないというか、前回もちょっと球数増えたりねしてたんで、ちょっと疲れかなんか出てんのかなっていう感じだったですけども、ファイターズに先制されて4回に島津選手が同点ソロホームランを打ってくれたんですけども、その4回の裏にですね、1点失い、5回に1点、6回に3点かなを失って、涌井投手が6回を投げて6失点と試合をね作ることができませんでした。打つ方も、終わってみればこの島内選手のホームランのみかな、この1点だけで終わっちゃいまして、結果6対1と、さすがにね、点は取られたんですけども、地盤の打線が得点できず、涌井投手はね、ここまでこの試合終わって4勝1敗かな、この今季初黒星だったんですけども、ここまで頑張ってくれてますし、今後ね技術のある投手なんで立て直してくれるんじゃないかなと次回以降ね思うので、次回以降頑張ってほしいなという感じです。で、次の試合ですね、5月8日、イーグルスが田中将大投手、それからファイターズが上沢投手かな、2人の好投手のね先発でスタートするんですけども、ファイターズの方がね、初回に田中投手の立ち上がりを捉えてね、近藤選手、それからワン選手かな、のタイムリーで2点を先制して、ちょっと田中投手でまだくじかれたかなという感じですかね。そうだ、ファイターズのを相手にする田中投手ったら、田中投手が今季初登板もファイターズだったのかな、で負けを食らってるんですけども、この試合もねちょっと序盤から劣勢が続きました。で、3回にも1点取られて、5回に1点取るんですけど、茂木選手がホームランを放つ。茂木選手もね、開幕から好調だったんですけども、いつも不安要素である体調かながあまり思わしくないんでしょうけども、ここのところねちょっと打撃の調子がねあまり良くないですね。3割オーバーしてた打率も2割台前半に落ちてるんで、頑張ってほしいなっていうところなんですけども、その茂木選手からホームランが出て3対1と、中盤に1点取ってなんとか巻き返しを図りたかったんですけども、その裏に1点取られて4対1と、上沢投手が7回かな、7回1失点、その後も中継ぎと抑えに抑え込まれて、結果ねイーグルスの打線が4対1ということで、またこのホームラン1本だけでね、終わってしまって敗戦という形になりました。2試合連続ね、前の試合も島津選手のホームラン1本だけ、この試合も茂木選手の1本だけと、18イニングでソロ2本だけか、ちょっとね打線につながりを欠いてるようなこの2試合でちょっと嫌な形でね2試合落としてしまいました。イーグルスがね、早川投手、ファイターズが楽天にも在籍した池田投手かな、3試合目スタートするんですけども、イーグルスの打線2試合ちょっと頑張ってなかったんで、この試合はね打つので頑張ってほしいなという感じで見てたんですけども、打線が奮起してくれました。3回に、ファイターズのミスもあり1点取って先制できてね、いい形だという風に見てたんですけども、
直後かな、4回の裏にファイターズに2点取られて、今日も嫌な感じだなっていうことだったんですけども、まあ打線が今日はねこの試合は奮起してくれました。5回に辰巳選手がねホームランを放って同点、その後も島津選手がねタイムリー上げて、すぐさま逆転で、6回にもね鈴木大地選手のタイムリー、浅村選手のホームラン、浅村選手のホームラン久しぶりだけど今季2号かなが出て、6対2かな、しっかり逆転をしてくれました。浅村選手ねアベレージはもう3割オーバーしてるんですけども、なかなかねホームランと打点がついてこないっていう感じで、前回の動画かなでもお話したと思うんですけども、ホームラン出てよかったですね。この試合はね10安打放って6得点、ファイターズに7回に1点取られますけども、終わってみれば6対3で連敗を止めるという形でした。役割を果たしてくれて、この試合で早川投手も4勝目かな、ルーキーなんですけどもしっかりねローテーションで回ってくれてますし、素晴らしい活躍してくれてますよね。あとはまあ宇宙では辰巳選手がね同点ホームランこの試合で放ちましたけども、7号とちょっとアベリージはね3割切っちゃったんですけども、しっかり長打もね見せてくれてますし、浅村選手にもホームラン出て2連敗はしましたけども、この試合勝ってねちょっと一安心かなというゲーム展開でした。楽天が先発岸投手、西武はダーモディ投手、岸投手がね初回に堀選手のホームランで2点を失って、ちょっと嫌な展開でねまたスタートしちゃったんですね。これプラス岸投手ね、ここのところちょっとうまく本来のね投球できてなかったんで、不安なね立ち上がりでスタートしちゃいましたけども、その裏にすぐね、チャンス作ってワンアウト1、3塁からここのところ絶好調の、島内選手がタイムリーを打ちまして、すぐさま同点に追いつく展開になりました。でね、この後もまあチャンスあったんですけども、まあ後続が続かずに得点できず、で3回の裏にねまたまた4番島内選手が勝ち越しタイムリーを放って3対2、まあ岸投手をねうまいこと援護してくれたんですけども、まあ、4回に、岸投手が1点失って同点で、その後はね両チームの投手陣が頑張って、結果ね打線の方が得点を両チーム上げることできずに、初戦は3対3の引き分けで終わっております。まあねすぐに同点にして逆転してくれたんでね、岸投手には頑張ってほしかったんですけども、まあ5回3失点かな、まあ、先発投手との役割は十分果たしてるんですけどもね、なんとか勝とうと思えばね島津選手が打った後になんとかゼロで行ってほしかったんですけどもね、まあ相手があることなんでしょうがないかな。でまあ初戦は3対3の引き分けという形でした。2連戦の2戦目ですね、楽天が則本投手、西武がニール投手かな。まあ前半はね両投手ともにね好投してゼロ更新、3回まで0-0でいきましたね。まあエース格のね対戦だったんで、まあなかなか点は入らないなっていう感じで見てて、まあホームランでも出なきゃなっていう感じで見てたんですけども、西武の方がね4回に怪我からね復帰してる山川選手、この選手ねツーランホームランが出まして、西武が2点を先制するというまた嫌な形で試合が動き始めるんですけども、まあその裏にねすぐさまねイーグルスの打線が奮起しまして、まあフォアボールとかねヒットでチャンスを作って頼りになるね4番島内選手、よく島内の名前出てきますね。ということはだいぶこの5試合打ったってことですよね、打点を上げたってことですもんね。この島内選手がタイムリースリーベース、すぐさま同点で、チャンスがあって、岡島武郎選手の、まあ、内野ゴロの間に1点取って勝ち越しで、またまた茂木選手がスリーベース打ってチャンスで、大郷選手がスクイズで4回にね2点取られた後なんですけども、すぐさま4点を奪い返しまして、すぐさま逆転をしております。
まあ則本投手ね、この試合絶好調だったんで、まあこの4点でいけるんじゃないかなと、まあ僕も思ってましたし、ファンの皆さんも思ってたとは思いますけども、まあその後はですね、まあ則本投手が7回に1点かな、失いましたけども、8回孫投手、9回松井投手とね、つぎ込んでこの1点差をね逃げ切って4対3で勝利しました。まあね、2連戦だったんで最悪1勝1敗っていう感じで見てたんですけども、まあ1勝1分けで、まあいい2戦だったんじゃないかなというふうに思いますね。まあ西武戦は今季まだ負けなしかな、6勝、これ本試合で6勝かな、6勝で2分けか3分けぐらいなんで、まだ今季西武に負けてないと。で、今回はまあこの5試合振り返ったんですけども、ファイターズ戦が1勝2敗で、西武の2連戦が1勝1分けで、まあ2勝2敗1分けという形でこの5戦終了しました。まあ今回はね、この5試合でしたけども、よく島内選手が打ちましたね。うん、個人成績の方で言ってもですね、この島内選手がですね、30打点をここまで上げたのかな、を上げて打点部門でトップに躍り出ちゃいました。1位タイでね、ロッテの安田選手がいるんですけども、30打点ということでね、しっかりここまで、まあここ何試合か4番に座ってるんですけども、4番の役割を果たしてるんじゃないかなと。あと本人はね、僕らがいた時もそうなんですけども、あんまりなんか中軸打つのが好きじゃないみたいで、特に4番打つのは好きじゃないみたいで、本人も公言してるぐらいなんですけども、まあ石井監督がね、まあ4番じゃなくてもまあ 3.5 番ぐらいだみたいな形で言ってるんで、まあ、大事なところ打ってるんですけども、あまりプレッシャーに感じることなくね、いつも通りの感じでやってほしいなというふうに思いますね、島内選手には。まあでもね、あの30打点上げて、まあ普通にやっていけば100打点ペースぐらいになってんのかな、取ってほしいなと、打点をぐらいね思いますね。島内選手まだタイトル取ったことないと思うんで、今季はねその辺目指して、頑張ってほしいなというふうに思います。まあ浅村選手もね、あのアベレージは3割2分8厘で2位につけてますね。うん、まあね、彼の場合は打率、ホームラン、打点と、稼げる選手なんですけども、まあここまでね、あの打点とホームランちょっとついてきてないですけども、しっかりね、あの今はね3番打者として、しっかりねチームに貢献してくれてますし、まあ、ここまでね、あの3割2分8厘という素晴らしい数字を上げて2位に打率もつけてるので、まあ、今後もね、まあホームランと打点はしっかりついてくると思います。まあ5月12を終了した時点でイーグルスが18勝13敗貯金5で首位ですね。はい、2位がロッテ貯金3、3位がソフトバンク、ちょっとソフトバンクがねここに来て落ちてますけども、まあ、間違いなく立て直してくるチームなんで、今ね状態の悪いうちにイーグルスにしてもね、ロッテにしても勝っておかなきゃいけないんじゃないかなというふうに思いますね。3位がソフトバンク貯金2ですね、18勝16敗あと4位が西武15勝17敗で借金2、オリックスが5位15勝18敗で借金3で、6位が日本ハム13勝18敗借金が5、まあ、イーグルスはねしっかり貯金を5作って頑張ってるんでね、今後なんとか勝ち越しながらいってほしいなというふうに思いますね。5月の25からですね、イーグルスは交流戦ジャイアンツと始まりますけども、それまでにねしっかり賞金作って交流戦臨んでほしいなというふうに思いますね。阪神強いですね。阪神が24勝10敗貯金14ですね。素晴らしい戦いここまでしてますね。で2位が
巨人20勝12敗貯金8で阪神と3ゲーム差、3位がヤクルト15勝14敗で貯金1、4位中日14勝18敗、5位が広島14勝19敗で、6位 DeNA 11勝25敗、まあ、今期も動画上げた時から話していますけども、 DeNA 頑張ってほしいなと思います、同級生の三浦大輔監督がやってるんでね、自力 V が消滅しそうな状態になってるんですけども、連勝もあると思うんで、頑張ってほしいなという感じです。まあ、セリーグの方はこんな感じになってます。はい、今回の動画もね、イーグルスを中心にパリーグを中心にお話しさせていただきました。この動画をね、見て高評価いただけるならば、またいいねよろしくお願いします。あとはイソチャンネル、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。今回はこの辺で失礼したいと思います。プロ野球解説者磯部晃一でした。バイバーイ。 Bye-bye.